任期満了に伴う小千谷市長選挙が昨日投開票され、新人で前県議の宮崎悦夫さんが初当選しました。12年ぶりの選挙戦となった小千谷市長選挙、他の新人2人を抑え初当選を果たしたのは、無所属で新人の宮崎悦夫さんです。前県議の宮崎さんは、市民や企業、行政が一体となったまちづくりや充実した福祉政策の整備などを訴えていました。すべての市民の方々の思いを胸に、しっかりと、小千谷総参加のまちづくりを目指してまいりたいと思っております。本当に温かいご支持ご支援ありがとうございました。投票率は 62.51% と前回を 8.53 ポイント下回りました。